今日もお越しいただきまして誠にありがとうございました。今日の動画いかがだったでしょうか。このチャンネルではつまみ細工を通して和文化を皆さんに知っていただき興味を持っていただこうと思っています。コメント欄に何かあればご質問ですとか、こういうのはどうかなっていうのを書いていただけるとまたこちらの方から発信させていただきたいと思っています。忙しい現代社会、ゆっくりとした時間を感じながら自分の手から生み出していくつまみ細工。このつまみ細工は五感のうちの味覚以外を使って作っていく伝統文化の手仕事になっています。チャンネル登録、グッド評価のボタンを押していただけると大変励みになりますのでよろしくお願いいたします。ではまた次の動画でお会いしましょう。丁寧な和暮らしでした。